今日は材料4つで作れるオールドファッションを作りました。こんにちは、料理研究家のいかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は材料4つで作れるオールドファッションを作りたいと思います。ホットケーキミックスと手軽な材料で大人気なオールドファッションを作っていきたいと思います。今回作るオールドファッションは材料4つで作るんですが、トッピングでね、チョコレートがけする方法もご紹介していきたいと思います。要所要所ポイントがあるので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。ホットケーキミックス、お砂糖、サラダ油、卵です。こちらの材料で作っていきます。で、卵に関しては今回 M サイズを使います。L サイズだとね、ちょっと多いので、なのでその場合は3分の2ぐらいの量を使うようにしてください。オールドファッション自体はこちらの4つの材料で作れます。で、今回はですね、チョコレートをね、ちょっとコーティングしたものも一緒に作っていきたいと思います。チョコレートつけたい場合はこちらも参考にご覧ください。それでは早速こちらの材料で作っていきます。まずボウルにホットケーキミックスを入れます。こちらね、振るわなくて OK です。そしてお砂糖を入れます。お砂糖とホットケーキミックスを混ぜます。で、30秒ぐらい混ぜれば OK です。ここにサラダ油、卵もね、一緒に入れちゃいます。そしたらこういったスケッパーか、もしくはね、こういったゴムベラでさっくり混ぜていきます。スケッパーの方がね、面積が大きいので、もしね、スケッパーがあればスケッパーがおすすめです。これはね、100円ショップとかにも売ってるので、ぜひチェックしてみてください。ではね、こちらを混ぜていきます。最初はこう卵に粉をかけるイメージでこう混ぜていきましょう。初めの方はね、ちょっとポロポロするんですが、だんだん混ぜていくとね、ひとまとまりになっていきます。で、ゴムベラで混ぜる時もこんな感じでね、切るように混ぜてみてください。では続けてね、生地をまとめていきます。で、そうするとね、このぐらいポロポロっとした生地になってきます。で、そしたら手を使って軽くこう押し込むように生地を合わせていきます。練るというよりかはこう押していく感じですね。生地を重ねて折る、重ねて押し込む、重ねて押し込むみたいな感じで生地を作っていきます。はい、こんな感じで生地がまとまりました。まとまった生地をまな板に乗せて、で、一旦これを押しつぶします。で、この時の生地の硬さの目安なんですが、指で触っても指に生地がつかないぐらいです。卵の大きさによってね、この硬さが変わってきてしまう場合があるので、もし生地が緩いなと思ったら少しね、ホットケーキミックスを加えてみてください。で、逆に生地がポロポロする時なっていう場合は少しね、卵液を加えてください。ではこれを切って重ねて押す、切って重ねて押すっていうこの作業を10回ぐらいね、繰り返してください。そうすることでとてもね、サクッとしたオールドファッションに仕上がります。はい、こんな感じです。で、そしたらもう一度生地をね、一度形成します。で、また四角くしてちょっと形を整えてください。こちらをね、ラップでくるみます。で、このまま30分冷蔵庫で生地を休ませます。それではね、形作っていきたいと思います。ラップを敷きます。綿棒でだいたい厚さ1センチぐらいですね。そのぐらいの厚さになるように伸ばします。はい、このように伸ばしました。ペロペロペロと剥がします。厚さはこのぐらいです。ではね、今回はセルクルとこちらのキャップでくり抜いていきたいと思います。よいしょ。キュッとやって取ります。セルクルにね、サラダ油を塗っていただくとスッと取ることができます。あとね、こっちのキャップにも薄く油を塗っていただいて、真ん中に置いてくり抜きます。キュッと。で、こっちも同じようにくり抜きます。真ん中をくり抜きます。よいしょ。で、そしたらね、周りを取りましょう。あとはね、真ん中を取ります。このように仕上がります。で、今度はね、竹串かまたは養生を用意していただいて、周りにこのようにクククククーっとくぼみをつけます。
ちょっとねこう上下に揺らしながらやっていただくとつけやすいと思います。こんな感じでねくぼみをつけます。ではこちらも同じようにやっていきます。こんな感じです。でこのように形作りましょう。それではねこちら残った生地です。でこれも先ほどと同じようにこう一旦切って重ねて押して切って重ねてという感じでこねないようにこうやって生地をねまた形成します。でそしたらもう一度ねラップの上に置いてでまたラップを敷いて1センチに伸ばしていきます。でこのようにねできるまで生地を作っていきます。ではね残りも同じようにくり抜いてあとは後をつけていきたいと思います。はい、今ねちょっとね最後このぐらい余りました。なので型がねもしない場合の作り方もご紹介していきます。まずこんな感じで丸くしていただいてこう親指で潰しながらこうやって広げていきます。竹串などで真ん中を開けます。でちょっとぐるぐるぐるーっとどんどん穴を開けていきます。である程度穴が大きくなったら少しね指でこうやって広げながら穴を大きくしていきましょう。はい、ちょっとねこれ余った生地なのでちっちゃいサイズなんですがこのような形にできます。型がなくてもねこんな感じで丸くできるのでやりやすい方法でやってみてください。で最後こちらもね竹串でくぼみを作っていきます。ここは手順は一緒です。余ったものもねこのように作ることができます。それでは作っておいたこちらのドーナツをクッキングシートの上に乗せます。このように乗せましょう。それでは他も同じように乗せていきます。はい、このように乗せました。それではね油で揚げていきます。揚げる時がね一番大事なポイントなんですけれども少ない油で揚げてしまうと形が崩れやすくなったりしてしまいます。たっぷりめの油で揚げることが大切です。そこから3センチぐらいの油を入れます。ではまず火にかけて油の温度を150度から160度の間で今回は揚げていくのでそれまでまず油を温めます。はい、今ね150度になりました。で目安としては菜箸を入れた時に菜箸の端からゆっくり細かい泡が出るぐらいですね。もうね喋ってる間に160度になったので油で揚げていきます。クッキングシートのままこのくぼみをつけた部分を上にして揚げていきます。よいしょ。ちょっとねこのお鍋結構ちっちゃいので1個ずつ揚げていきます。下の面に少し揚げ色がつくまでまず揚げていきます。で結構ねこれお砂糖も入っているので焦げやすいです。高温で揚げすぎないようにねちょっと火加減調整しながら揚げてみてください。でこんな感じでちょっとね下の方に揚げ色がついてきたのでクッキングシートを取って生地がねすごい柔らかいので一度こうやって持ってでパタッと裏返します。こうしていただくと形も崩れず綺麗に揚げることができます。こういった受ける網とかまたはヘラでねこうすくって菜箸で支えてくるっと返すこういった感じで揚げていただくといいかなと思います。美味しそう、綺麗に仕上がりましたね。はい、では取り出します。よいしょ。こんな感じで美味しそうに仕上がりました。ここの部分もねパックリ割れましたね。それでは同じようにね他も揚げていきたいと思います。はい、こんな感じで揚げ上がりました。パックリとねこの線のところも割れて綺麗に揚げ上がりました。オールドファッションはこれで完成です。で最初にもお伝えしたんですが2つぐらいねちょっとチョコレートのトッピングもやってみたいと思います。はい、それではねトッピング用のチョコレートを溶かしていきます。ボウルにねチョコレートを細かく砕いて入れましょう。包丁で細かくね刻んでいただいても OK です。はい、こんな感じです。できるだけね細かく砕くようにしてください。50度から60度ぐらいのお湯をボウルに張っていただいてその上にチョコレートが入ったボウルを置いてで湯煎でしっかり溶かしていきましょう。ステンレスとかアルミのボウルを使っていただくと熱の伝導率がいいのでチョコレートも早く溶けます。はい、このように綺麗にチョコレートが溶ければ OK です。チョコレートをトッピングしていきます。溶かしたチョコレートね少量なのでボウルを斜めにしてチョコレートを溜めます。でそこにボシャッとつけます。こんな感じでね。はい、このようにつけました。
こんな感じでチョコレートをトッピングします。で、あとはこうやってクッキングシートの上に置いてチョコレートを乾かしましょう。はい、これでサクサクのオールドファッションの完成です。こんな感じに仕上がりました。こちらがベーシックな材料4つで作るオールドファッションです。このように綺麗にパックリ割れて美味しそうに仕上がりました。そしてこちらがチョコがけのオールドファッションです。こんな感じに仕上がってます。外はサクッと、中はふかふかに仕上がってます。それではいただきたいと思います。では手で失礼いたします。いただきます。外側がサクサクしてすっごく美味しいです。それではチョコレートの方もいただきます。いや、チョコレート美味しい。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のオールドファッションのポイントです。まず生地を作る時のポイントなんですけれども、最初はゴムベラとかヘラを使ってさっくり混ぜてみてください。ある程度混ざってくるとちょっと生地がポロポロするので、ポロポロしてきたら生地を折りたたんで押し込む、折りたたんで押し込む、こんな感じで生地をまとめてみてください。で、ある程度ひとまとまりになったら一度まな板の上に出していただいて、半分に切って重ねて押す、半分に切って重ねて押す、これを10回ぐらい繰り返してください。そうするとですね、とてもサクッとした美味しいオールドファッションに仕上がります。そして形作る時のポイントです。今回はこういう丸い7センチのセルクルと、あとは3センチのペットボトルのキャップを使ってドーナツの形を作りました。かたどるものがないという場合は生地を5等分にしていただいて、真ん中に穴を開けて手を使ってドーナツの形にしていただいても OK です。オールドファッションのね、一番のポイントなんですけれども、揚げる時のポイントです。どうしてもね、ちょっと油少なめで揚げたい気持ちはあるんですけれども、このドーナツに関しましてはたっぷりの油で揚げるのがポイントです。少ない油でやるとドーナツがね、すごく崩れやすくなってしまいます。ちっちゃい小鍋に油をだいたいそこから3センチぐらい入れていただいて、くぼみをつけた方を上にして揚げるようにしてください。このオールドファッションのドーナツは揚げるとどんどん柔らかくなってきます。お箸一つでやるとね、結構崩れやすいので、私が今回使った網だったりとか、あとはヘラを使ってまずそこにオールドファッションを乗せて、反対の手でオールドファッションを支えながらくるっとひっくり返してあげるとうまくいくかなと思います。この時ね、やけどだけには十分注意してひっくり返すようにしてください。あとはね、もういい揚げ色がつくまで揚げてください。だいたいトータルで2分から3分を目安に揚げていただくといいかなと思います。外側はサクッと、中はふわっとしてとても美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は材料4つで作れるオールドファッションを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。